エルグランドを車中泊用にラックを作ります。取り付け、取り外しできるように設計しました。手前にあるのがサブバッテリーシステムです。電子レンジを置けるラックにしました。扉を取り付けました。スイッチパネルの配線です。扉オープン。取り付けが完成しました。LED 照明を設置しました。FF ヒーターのメインスイッチ。
AC100V インバータースイッチ。DC12V のメインスイッチ。テレビをつけます。Fire TV を起動しています。YouTube を起動しました。自分の動画です。AC 電源オフ。下段内部に AC100V のコンセントを設置しました。
床の間接照明。テーブルの照明。左サイドの照明。後方の照明。右サイドの照明。全照明をつけると、とても明るくなります。こちらにも AC100V のコンセントを設置しました。ご視聴ありがとうございました。